今年1月に行われた遠くの歌声創作合宿で数段創作したものです。子供が命に見えるという震災でお子さんを亡くした先生の言葉は、その後子供が命に見える学校づくりをとして、子供一人一人を大切にする教育実践のスローガンにもなりました。この話をされた先生と同じ石巻に住む私たちは、ぜひこの曲を歌いたいと思い、今回初めて参加させていただきました。1曲目、仙石線の歌。2曲目、命愛おしいもの。Thank you.
We are.